身長ビヨン、医師学科科生成形外科専門医、身長先生こと田辺です。今日もですよ、全身全霊で身長に関することに配信していきたいと思います。身長伸ばした人はチャンネル登録お願いします。本日お話しさせていただくのは皆さん大好き、最終身長作のセルフバージョンということで、皆さんにですね、採血のデータをもとにですね、最終身長を予測する方法について説明させていただきたいと思います。私のクリニックでもすでにご受診いただいている方であればですね、まあこういった動画をですね、保管していただいてみていただくと、より知識が整理されると思います。今日は大体目安としては14歳から18歳ぐらい後半の方に入ってきた時期ですね。そういった方の採血からですね、最終身長を予測する方法について少し解説していきたいと思います。よろしいでしょうか。まず最初にね、お話しさせていただくね、ズバリ、そう、身長先生優しいんです。優しいんですということで、結論から言う、みんなね、結論が好きなんだよね。そう、知ってる。身長先生はみんなの要望に応えるということで、まずいきなり結論から言うと ALP っていう数字ですよね。 ALP っていうアルカリフォスファターゼ、骨の代謝を表すんだけども、それが350以上あれば大体最終身長としては3センチ以上伸びるでしょうと。もしかして5センチぐらい期待してもいいかもしれないねと。でそれが175を切ると、まあ大体ね、まあ、1から2センチ程度かな、まあ3センチ伸びたらラッキーぐらいの感じでしょう。そして113、いわゆる大人の値ですね。113以下だとほとんど最終身長と表現になりますので、この値が350以上なのか、175以下なのか、113以下なのかね、そこをね、ぜひ皆さんにチェックしていただきたいと思います。ぜひね、採血の結果見て、それで当てはめて、例えば200だとしたら、今の身長がもしかしたら、まあ、プラス2センチくらいかなとか、そういったところで、まあ、妥当なんじゃないかなと思うんですけども、いかがでしょうか。それではね、どうしてそういった結論になるか、ここから説明していきたいと思います。でね、ここからの説明はね、ちょっと難しい。だけど、その分面白いと思うから聞いてもらえるとまあいいんじゃないかなと思いますね。まずはね、そもそもなんだけども、最終身長どういう風にして予測するかっていうのをもう一回振り返りたいと思いますね。最終身長予測する、身長先生毎日むちゃくちゃ最終身長予測してんだけども、どうやってやってるのみたいなね、そこねちょっとまず解説させてください。最終身長予測するポイントは全部言うと6個あります。まず一つ目の要素が最も大事。具体的に言うと現在の身長、当たり前なんだけど今何センチかね、当然なんだけど、そこが大事なポイントになります。で、それに対して2番目が過去の身長。で、今の身長も大事なんだけど、昔の身長だと当然大事だよね、という。そういったところ。そして3番目が、レントゲン検査。骨の年齢ですね。骨端線が残ってるかとか、そういったレントゲンの検査。そして4番目が思春期症状ですね。思春期が早い方なのか遅い方なのか。ここ少しざっくりと数字になってくるんだけども、そこが大事。そして5番目が、両親の身長ということで、私の方で、まあ、遺伝身長なんて単語使ってますけども、まあ、ご両親の身長が遺伝的にどういうくらいの身長が算出されるのか。そして6番目が採血の結果になります。今回お話しさせていただくこの6番目だけになりますので、本来であればこういった6個のデータを掛け合わせて最終身長を予測するわけですね。例えばなんですけども、天気予報なんかと例えるとすごく似てるかなと思うんだけども、天気予報で明日の天気を予測しましょうって話になったとすれば、今日の天気どうかなとか、この1週間の天気どうだったかなとか、まあそういったのがですね、まあイメージ的に現在の身長だったり過去の身長に該当するわけですね。明日のね、天気予測するとき多分おそらく皆さんそういったデータを見るでしょうし、それに対して湿気はどうかなとか、そもそも今季節はどうなのかな、もしかしたら温暖化が進んでるか、こういった方向に全体としては向かってるかもしれないとか、気圧はどうなのかなとか、あとそういえば雲の形どうだったかなとか、あとは例えばですけども気象庁のね、ホニャララデータどうかなとか、まあいろんなデータを加味して最終的にですね、明日のね、晴れる可能性は何パーセントみたいに予測すると思うんだけど、まあ本来であれば身長をそのようにしてですよ、複数のデータを掛け合わせてやる必要があるので、まあその中であくまで一つだけピックアップするってことなんで、そこね十分注意してください。じゃあね、回りくどいこと言わずにね、ちょっとやっていきましょうってことで、今日はね ALP で、特にそのアルカリフォスファターゼ、まあちょっと繰り返しになるんだけども、小学生とかいわゆる思春期が始まる前の子供に関して言うと、まあそこまで参考にならない。ざっくり高いか低いかぐらいは見るんだけども、あんまりそれだけでどうこうってことはないんだけども、逆に言うと思春期が終わってきて後半に入ってくる、第二次成長期の後半戦ですよね。まあそこに関して言うと、この ALP アルカリフォスファターゼっていう値に関して言うと非常に有効性が高い。なのでそこについて説明します。まずね、そもそもね、アルカリフォスファターゼはもう言いにくいね、言いにくいんだけど、これ何みたいなね、もう皆さんもね、それなんでやってるの、身長早くする説明しろみたいなね、もうね、身長先生って言わないで、もうね、身長っつってね、みんな裏で言ってるの知ってたけど、まあそれはいいでしょう。アルカリフォスファターゼはですね、骨の代謝、骨代謝を表します。代謝っていうのはですね、聞き慣れてる人と聞き慣れない人がいらっしゃるみたいなんですけど、まあ、僕からすると非常にコモンワードかなって印象なんだけども、代謝がいい人、悪い人っていうのは存在します。まあ例えばだけれども、なんかこう運動した時にすごく汗をかく人を見ると、あの人代謝がいいねと、きっと太らないよとかっていう話をしたりだとか、私は代謝が悪いからちょっと食べただけですごく太るんだよね、そんなような表現する方
もいらっしゃると思うんだけども、まあそういったの代謝ですよね。実はその代謝っていうのが骨にも存在する。その骨の代謝を見るのに ALP っていう数値が有効だよってところになります。これは例えばなんですけども、今車が走ってるとして、その車があと何キロ走れますかみたいな質問と、あと何センチ伸びますかみたいな質問を、まあ、似てるんですよね。距離っていうのは速さかける時間で表すわけですよね。その中で例えばですけども、骨端線が残ってるっていうのはタイムリミットまであとこれぐらい時間があるよっていう意味になるので、その距離イコール速さかける時間でいうと時間に該当するのがレントゲン検査。それに対して ALP っていうのはどっちかというと速さに該当していきます。ですので、まあその速さがですね、例えばですけど車をですねアクセル踏まない状況でいると最高スピード足してからはぐーっとある一定の割合で減速していくわけですね。だからそれと同じようにして ALP という値も大体皆さん似たような感じで減速していくわけ。だからその減速の度合いを見てあとどれくらい伸びるかなっていうのを検討するのが ALP による最終身長予測っていうの表現になってきます。ただまあ繰り返し言うけどそれだけで本当は予測するんじゃなくていろんな予測を加味するんだよってことですね。で今回ドイツのデータとかねちょっと面白いかなって持ってきました。でドイツの大学病院が、ね、出した2016年のクリニカルケミストリー&ラボラトリーメディスン CCLM っていうところの雑誌に出てる論文ですね。ペディアトリックリファレンスインターバルズフォーアルカリフォスファタージェ、まあ簡単に言うとアルカリフォスファタージェの承認の基準値ってことで、まあ、これねすごいのが12万人のデータから、まあ、36万個の、ね、血液サンプルを使用したデータなのですごくデータとして大きい。でそのデータをまあ見てみるとっていうことで、まあ、こういったの見るとね分かりやすいです。まずまあ ALP ね、まず骨の代謝なんだけど今回あんまり関係ないんだけども ALP っていうのは出生後20日くらいでピークに達するってところで、まあ、その後まあ安定期に入ってくるんです。まあ、大体小学生の時期ってのは安定期に入ってくるっていう時期なんだけども、その後に上昇していってこの論文上だと女の子だと10から12歳でピークに達するでしょうと。その中央値と最大値は240と400ってことで一番高い人は400ぐらいかなっていうふうな表現で書いてありますね。男の子であればですね、まあ、13歳から15歳がピークになるでしょうっていうことがこの論文に書いてありますので、まあ、そういったところが一つになります。で他のスタディと見てもね、まあ、ほとんどね相違がないでしょうってことで、まあ、ここから分かることとしては、まあ、非常に多くのデータから分かるように女の子の場合だと10から12歳でピークになって男の子の場合だと13から15歳ピーク、簡単に男の子の方が少しピークが遅いよねってことが一つ分かります。これが最終身長と大きく影響している。すごく平たい言い方すると女の子の基本早熟なんでね、例えばですけども女の子のなんとなくね女の子らしくなるのが早いなんていう表現をね皆さんもしたことあるかもしれないけども、それは実際そうであって身長においても同じで、それが実は ALP って値でも証明されてるっていうのがここから分かるところになります。例えばなんだけども、じゃあ他のデータ見てみましょうってことで ALP で日本のデータですね、こちらは2008年の日本小児科学会雑誌の方に載ってるデータになりますね。でこちらの方で見てみると男の子の場合だと10から13歳で1450とピークを打っています。でこれピーク1450って数字なんだけど、これ旧 ALP ですね、まあ、過去にも説明していると思うんですけど、これ昔のデータになりますのでちょっとデータの質が違います。ただし基本的には10から13歳ぐらいでピークってところになりますし、女の子の場合だと10歳でピークってところになるので、ここも結構実は面白いんだけども、さっきのドイツのこのデータを見てみるとドイツ人は先ほどのデータから言うと女の子だと10から12歳ぐらいでピークになるのに対して、日本人はどうやら10歳ぐらいでピークってことで1年ぐらい早いような印象かなっていうところですよね。それに対して男の子も先ほどのドイツのデータだと13から15歳ぐらいがピークかなっていうところね、お話しさせていただいたと思うんですけど、日本人の場合だと逆になんだけども10歳から13歳ぐらいがピークっていうふうに、こういうふうにデータ上も分かります。例えばまあ他のデータ、もうちょっと最近のデータですね、こちらの方は日本臨床科学会の方ですね、こちらは新しい ALP ですね。やはりですけども男性であれば10から13歳がピークってことで、ドイツの人にもなんとなくね ALP が早いのかなっていうのをここのデータから分かると思います。まあ、こういったところがもしかしたらですね、日本人がドイツ人よりもしかしたらちょっと身長低い理由の一つかもしれません。ドイツ人の平均身長は男性と180センチか女性と170センチかって言われるので、かなりね日本人とは違うんですけども、もしかしたらこういった ALP のズレから来てるかもしれませんね。面白いと思える人面白いかもしれない。今日はね少しコアな内容で話しているので、皆さんねどんなリアクションかなっていうのを期待しています。その中でなんですけども、例えばじゃあこれらのデータを見てみると、少なくともですよ13歳とか、まあ、そういったような年齢にピークに達して、そこからまあ減弱していって最終的にいわゆる大人の値になっていくわけですね。なのでその値といわゆるその平均的な年齢と平均的なアルカリフォスファターズと、そういったところをねこう総合して加味していくと、まあ、例えばなんだけどこういったようなまあ相関表を作ることができたりする。13歳の平均のデータは157センチで、例えばそこでピークの500を打ったとします。そこからですね14歳で163センチ、408、15歳で168センチ、317、16歳169センチ、226、17歳 170.5センチ、170、18歳171センチ、113。仮にですけれどもアルカリフォスファターズが500から113までですね、
13歳から18歳にかけてこういうふうに減弱していくというふうな、いわゆるロールモデルを作ることができます。このロールモデルっていうのは非常に雑ですので、私の動画ね、結構お医者さんとか専門家の方も実は見てるの知ってるんだけども、そういう人はあんまり突っ込まないで、だけど逆に言うとそういった専門家の方であれば、こういった筋自治を出す意味合いっていうのももう少し深い意味で理解していただけるかなと思う。これから算出すると、例えばですけども15歳0ヶ月で ALP が317だとします。そこからですね3センチ程度伸びるわけですので、そうすると ALP が300ぐらいと残り3センチが伸びるのかなみたいなことが推察して言えるわけになります。これは先ほどのですね、日本のデータとかから算出して私がロールモデルを作成したものになりますので、これが1点。これから見てみるとですよ、例えばですけども170ぐらいだともうね1センチもほとんど伸びないなっていうのが分かりますし、350以上、いわゆる408かな、から見てみると8センチが伸びてるなっていう印象になってくる。そういった意味だと350以上あると結構伸びるななんてことがここから推察されるわけになります。これちょっとね、さらに別の考察になります。例えばですけど16歳0ヶ月の男の子が目の前にいたとします。16歳のデータをもう一回さっきのね振り返って見てみると、基準値としては113から 367.5 っていうのが一応公表されているデータになります。でこれはどういう子が高くてどういう子が低いかっていうと、当然なんだけども高い子っていうのはすごく半熟な子っていう表現になります。で私の方でなんだけども、大体なんだけどマックス半熟っていうのはイメージが大体2年間ぐらいなので、体の年齢が14歳っていうような表現になりますので、14歳の子のデータを参考にすると最終的に何センチ伸びるかを疑似的にですね算出することができるわけになります。逆に言うと2年ぐらいだったら超早熟な子ですいらっしゃいますので、そういった子が大人の体になっていう風な表現として考えてみてみると、同じようなねことを考えることができます。例えばだけどそこから算出される16歳の平均的な ALP の値っていうのは222って表現になります。222ぐらいあると、このデータ化すると2センチぐらい伸びるかなっていう風なお伝えができるし、逆に言うと350以上あるとやはりね8センチ伸びるとか、そういったことが言えるのかなっていうところになります。ただし何度も繰り返すけども、採血だけで最終身長を見てるわけではないので、そこもちょっと注意が必要になります。最後に私がお伝えした内容で、ね、もう一回振り返りたいと思います。今日はあえてちょっと少しコアな話をしてみて、皆さんがどういったね思いでねこの動画を見てくれる方はちょっと見てみてます。で具体的に言うと ALP が350以上であれば、一応ね私の方だと3センチ以上は伸びるかなというふうに言えるでしょうと。最大で言うと5センチとか、一応データ上だけで言うと8センチとか、そういったことも言えるんだけども、350でもですね、落ちかけの350と成り立ての350、すごく優しく見るとね8センチとかそういうデータもあるんだけど、それちょっと甘く見すぎかなと私としては思ってます。175を切ると最終身長はですね、おそらく2センチ前後と、多く見積もっても3センチでしょうっていうところですね。そして113、いわゆる大人の体になるとほとんど伸びないでしょうというのはやはり結論になります。もう一度最後に繰り返したいと思います。で最終身長というのはね、採血だけで見るんじゃなくて、現在の身長、過去の身長、レントゲン検査、思春期症状、そして両親の身長を踏まえて、いろいろね総合して加味していくんですよってところになりますので、これだけで分かるわけではないけどもね、参考になったでしょうか。またね皆さんね、感想ねぜひコメント欄の方に記載します。難しすぎだよとかね、それとももしかこんなコアなデータがあるのとかね、すごくね面白かったよとかね、いろんな意見あると思います。ぜひお聞かせください。それではまた、バイバイ。身長ビヨーン。